まもなく2番線に急行印旛日本医大行き電車が参ります。次は白井に止まります。危険ですから黄色い線の内側に下がってお待ちください。2番線に到着の電車は急行印旛日本医大行きです。まもなく2番線に急行印旛日本医大行き電車が参ります。次は白井に止まります。危険ですから黄色い線の内側に下がってお待ちください。2番線に到着の電車は急行印旛日本医大行きです。